当時の寺沢が清酒の小規模醸造所のオープンをより簡単にするような事業に取り組んでますので、僕もいずれは自分の醸造所を持ちたいなと考えております。味を決める要因というのはすごくいろいろあると思うんですけれども、本当に細かい作りのちょっとしたことからいろいろさまざまな要因がありますけど、それぞれの蔵に目指す味っていうのがあって、それぞれの蔵にいろんな積み重ねがあって、例えば他の蔵のやり方とか作りを真似しても同じ味の酒にはならないっていうところも面白いところかなと思います。学校に入学する前、そもそもすでに成人していたんですけれども、お酒を飲むことが好きで、中でも日本酒が好きで、調べてみると世界でも類を見ないすごい特殊なお酒だということが分かって、酒造りに興味を持ちました。やっぱり清酒の醸造実習ですとか、清酒造りに関して学ぶ座学の授業が一番好きでした。ただ卒業のための課題の研究というところで終わってしまうのはすごくもったいないなと感じて、いずれ母校と一緒に共同研究できたらいいなというふうに考えてました。それが今回実現して、それもすごくいい結果を得られたっていうのはとても誇らしいなと思います。東京バイオでは専門のに関わる授業だけでなく、バイオテクノロジー幅広く学びますし、バイオテクノロジーが関係ないような例えばマーケティングの授業とかもあったりします。どんな授業もですね、自分のこれから行きたい職業には関係ないような一見そう思える授業もあると思うんですけれども、全く無駄な授業というのはないので、全ての授業で頑張って取り組んでいただけたらなと思います。